田舎のおばあちゃんの増山です。前回シルクの長襦袢でね、ロングのワンピース風のパジャマを作ったんですけれども、そのパジャマをね、今回は私が家庭菜園でね、野菜を何種類か作ってるんですけども、その中でナスが大きくなってしまったもんですから、これをなんか利用できないかなと思いまして、今回はナスの皮でワンピース風のねパジャマを染色してみたいと思います。それではね、材料のナスですね。ナスは私がね毎日手作りしているものですから、こんなふうにね、不揃いではありますけれども、こういった大きいものとかね、とちょっと小さめとか、今回はね大体20個ぐらい収穫してきましたので、それをね皮を剥きまして、こういった鍋にね皮を入れまして、大体1時間ぐらいね鍋に入れて煎じたんですね。そうするとね、こういうふうにナスの皮がね全部こう色が落ちてしまって、こういう色になってしまうんですね。ナスの色がもうないんですね。そういう風になるまで一応煎じまして、こういった染色する汁を作りました。ちょっと見づらいのでね、コップに入れてみましたけど、こんな色合いです。ナス紺っていうか、そういう紺ともまた違う紫がかったような感じの色になりましたね。これを使いましてね、先ほどのワンピース風のパジャマをね染色してみたいと思います。それではね、我が家の家庭菜園の中でね、大きなナスができたので、そのナスの皮を茹でまして、染色したねワンピース風のパジャマが仕上がりましたので、ご紹介します。ナスの皮をね、だいたい1時間ぐらい茹でたんですね。そうするとね、その茹で汁に紫色っていうか、ナス色っていうか、そういった色がついているので、その色を利用しまして、先日作りましたワンピース風のねパジャマを、淡いピンク色からね、こういった淡い紫色もですね、こういったものに仕上がりましたので、ご紹介してみます。一応ね、初めて私もやりましたので、どういったものが仕上がるか不安だったんですけれども、染めてみてね、ナスの皮の量がね多ければ色がねはっきりと出るような気がします。それはね、最初はこういったピンクの生地だったんですね。そしてあとね、ナスを茹でた時にもう一度ね濃いめの色がついたので、こういったものを入れてみたら、こういった紫のこういった感じにもなるんですね。ですから、ナスの皮がね、いっぱいあれば、もっと濃いめのね、こういった紫、ナスコンができるんじゃないかと思いますけれども、今回は量が少なかったので、本当にね、淡い紫色に仕上がりました。これはこれでね、年齢的には良かったかなと思っています。そして、染め上げの時には、だいたいね、茹で汁に3時間ぐらいそのままつけておいたんですね。それで、その浸す時にはね、色があと飛ばないようにと思いまして、酢をね少量入れました。酢を少し入れて色止めっていうんですか、そんなこともしてみましたけれども、これはね今まで私もやったことはありませんけども、そんなふうなことを聞いたことがありましたので、一応そんなことをやってみました。ですからね、家庭にあってね、今夏だけしかのナスはないんですけれども、こういった猛暑の中でね、一気にナスも育ってしまったので、こんなことをね思いついてやったんですけれども、季節によってはね、いろいろと楽しんでね染色することもできると思います。以上、私はね初めてトライしましたけれども、こういったね庭先の野菜からもね染色することができるんだっていうことで、楽しみが一つ増えたような気がいたします。以上でね、今日は終わります。今日もご視聴いただきましてありがとうございます。